こうやって見るともうなんか全治コンプした感半端なくない？こんなにあるんだぜ、だって。もうコンプしていてもまだまこれ半分もいってないからね。ということは全治揃ったらこの辺ぐらいまで来んのか。うわ、やば。泣くわ、絶対俺。ちょっと、興奮半端ねえだろうな、全治コンプ。あと、ペラ怪獣だよな。今日で絶対ね、2種渡したい。新しいの2種。でさ、そのペラ怪獣を狙うのに、でもね、ジャンピングでも出るって。前回の動画アップした後にみんながね、いや、ジャンピングでも出ますよって教えてくれたんだよ、やっぱ。やっぱ出るんだって。だから可能性はあるんだけどさ、一応ブドウ味買おうと思ったら、ブドウなかったの。珍しく。いつもなんかブドウで出てる感じするじゃん、なんかこいつら。だからブドウ買おうと思ったんだけど、ブドウ味なかったんだよね。いちごはさ、めったに売ってないんだよ。あれはないんだけど、ブドウは結構あるの、いつも。でも今日に限ってブドウなかった。ブドウももうワンボックスぐらい欲しかったんだよね。でジャンピングバットの、2箱に、でブドウが1箱で、そんな感じで開けようと思ったんだけど、ブドウゲットできなかったから、今回はジャンピングバトルダブルでペラ怪獣と残りのね、いやまだまだあるけどな、ちょっと狙って開封していく。正直もうなんか終わりが見えないんだけどね、ぶっちゃけ終わりが見えないんだけど。 コンプした時の感動と興奮を想像しながらもう開けてる。もうなんか終わり見えなくない？これ。ペラ怪獣はあと4種だからさ、まあいけそうっちゃいけそうじゃん、ペラ怪獣は。でもなー、これエビカリいけるかな。俺コップするってさ、調子に乗ったこと言ったけどさ、なんかおしおし一発目から、いやでも前回も確か一発目から出てさ、これはズワイガニか。ズワイガニの緑ボディに赤いレッグ持ってない。緑のボディに赤い足。ドゥルルルドゥルルドゥルル。埋まったしょっぱなからドゥって。よっしゃ、埋まった。でもね、これで止まるよ、きっと。もう前回と同じパーティーんだろう、どうせ。いや、でもね、ペラ怪獣が一種ぐらい出てくれたらもういいよ。もうペラ怪獣見たいんだよ、早く。ペラ怪獣出てこいや。あ、いや、同じペラだけどさ、同じペラなのよ。しかし、ペラ違い。そうそう、ペラ違いという。 いや、頼むで、ジャンピングでも出るんだよ。絶対出るんだろ。じゃ、出てよ、もうその。俺、一回も出てないからね、ジャンピングで。プテラ、キュープテラノドン。めちゃめちゃこれさ、恐竜シリーズ、改造に使えるんだけどさ、種類少ねえよな。もっと新しいの、新規恐竜たちを作ってほしいね。こっからここまで7、8メートルだからね。でかいよな。それなのに体重20キロぐらいだからね。まあ、勝てる。体重軽いから、掴んで振りまして 勝てると。恐竜、よし、プテラノドンね。あ、女の子のだから、あれはないね。ペラ怪獣はさ、男の子の男子のやつで出るから、でもカニたちは可能性あるから、あ、出なかったな。ささ、リボンのクリップちゃんだね。リボンクリップちゃん。リボンクリップもね、シールドとシーマで改造して使ってるんだよね、シールド。シールドすげえいいわー。いや、結構パクってるよね、もうね、改造ね。前回のフィラムネ大会のね、1位の人とかね、パクりまくってて、これ2位の人とかの。で、やっとね、下書きできたんだよな。下書き、どうしよう、見せちゃおうかな、今。賞品のさ、優勝賞品のね、今イラスト頑張って描いてるんだけど、めっちゃ時間かかった。やっと下書きできてさ、お、ペラノリもね。あれ、完成したらね、一応動画撮って、報告しようと思う。みんなにね、参加してくれた人たちにも見てもらいたいからさ、優勝賞品。で、次回の第2回、お、なんか重たいぞ。あれかな？サイかな？ドリルヘッドかな？あ、サイだったわ。いや、こいつら重たいからね。いや、こいつらも増えてきたな、結構な。ロンブロー。ここにでっけえ角つけたいよな。なんかね、えぐられるようなさ、角をね。いやー、ワクワクしてきたぞ。なんかこれ来る予感するよ、今日ペラ怪獣。ペラ怪獣来るよ、今日。ペラ怪、おっとっとっと。おっとっとっと。あ、まな板と包丁だわ、これ。ほら、これ多分ね、ニッパーで切るんだよ。パチって切ったら、まな板と包丁。包丁武器じゃねえか。持たせられるぞ、海底人に。しかもクリアパーツだからね、ちょっと取っ手のとこだけ塗って、ここはクリア活かしたいよな。お、すげえ、これ初持ってない。まな板と 包丁。すげえコンビネーション効いたな。よし、前回トング出たよな。あのトングをめっちゃ使える。でもまだ1個しかないからさ、トング。 無理には使えなくて、どういう風に使うかすごい考えてる。失敗しちゃったらまずいからさ、もう2個ぐらい出てくれれば嬉しいんだけど。さて、あ、クリップか、エビカニか、クリップ。おっと、え、マジで二刀流やんけ。二刀、しかもこれなんか縦に見えない、ここ覗き穴なんでさ、
ここ穴開けてさ、縦ほら縦おすげえファランクスできそう。たくさんあったら槍もゲットして、おいいねいいねいいね。でうわ右側、やっぱな最初の一発で終わるパーティーいいんだろ、分かってんのよね俺。最初の一発で上げといて今日は調子いいと思わせながら下に下げるっていうね、このフィラムネの戦法。いや全然出てこないな。来年のさ、これ切り替わる時までコンプできるかどうかすげえ不安なんだけど、でももうちょっとペース上げて回復していかないとこれ間に合わないんだよねマジで。じゃあ焦っている、焦ってる、めっちゃ、あ、これカニかな、ビビットベル回収かと思ったじゃないか、焦った、あ、それ車だわこれ、これね、これ結構クールよね、ゴールドの車ね。焦った、紛らわしい、色も紛らわしい、色もそっくりやんけこれ、そっくり、めっちゃ焦った今こいつマジでこの野郎やりやがったな、ドキッとしたわ。ペラ怪獣かと思ったら、まあでもあの車も使えるからまあまあまあいいんだけどさ、車も。いやカニマジでビビッとビビッと、ホウオウみたいに出たと思ったらステゴサウルスだったね、オレンジのステゴサウルス、これも持ってるからね。すげえなステゴサウルスのこのボディ、忠実に再現されれとるよ。そして頼むぞ、まあ女の子のやつがペラ怪獣はないけどカニは可能性あるからさ、エビカニ、エビカニ出てこい、あゆらゆらシリーズな、ゆらゆらシリーズ、え頼むって、やっぱ1個で終わる、もう予想通りじゃない、最初の一発で上げといてあとは落とすよお前みたいな、クソ強いな、よっしゃー。ただ持ってるか持ってる、ズワイガニだな、ズワイガニ、緑、赤いボディ緑の体に赤いレッド足持ってる、ルルルドゥドゥル、これこいつこやつここにいる、こいつこいつ、ちくしょー、グリーンボディにレッドの足持ってる、かぶりゾーンだな、このかぶりゾーンにドービュッシー、うわグツグツ煮えているぜ、グツグツ煮えているぜかぶりゾーン、いやーくそマジでか、パティーンか。まだまだって半分以上あんのに被るか。いや、さっきもう被るか。あ、重い。重いよ。なんか重いぞ、これ。やっぱな。サイだわ。重いのはサイ。ダブルサイ来たね。ワンボックスでダブルサイ。ぐわー、これ角つけたいんだよな。さっきの包丁つけてもかっこいいかもしんねえな。削って穴開けてさ、中に挿入して。絶対かっこいいじゃんね。そして、どうだ。頼むぞ。頼むぞ。ささ。いや、ペラ違いなんだよ。ペラ違いなんですよ。頼むってペラ、あ、これペラ怪獣ないね。でも、エビカニの可能性だから。エビカニ。え、待って、ワンボックスで一周？これ、ほんと、マジ、二日に一回ぐらいのペースでやっていかんとさ、間に合わんよ、これ。マジ、年内。年内無理じゃない？だって、まだまだなんだよ。地獄なんだが、頼むって。コンプス、まあ、フィラムネたくさん補充できっかんな。フィラムネなら。重たい感じすんの？重たい感じ。すごくね？サイ出まくりじゃん、今回。ほら。サンタ生きたよ。やったトリプルアタックできんじゃねえか。よしよしよし。しかも全部ブルーっていうのがすごいね。全部ブルー。全ブルー。グリーンのやつとかもあるのにね、これね。全部ブルー着ている。危ない。貴重なフィラムネが落ちるところだ。よし、そして、カニかな？まあ、女の子のやつはね、女の子のやつで出たっけ今日。ちょっと待って。出ねえわ。引っかかっとる。でもってラストワンだぜ。もうないぜ。あ、女の子だったしかも。くそー、ペラ怪獣の可能性はない。マジ、ペラ怪獣出ないんだけど。もう今日ペラ怪獣の気分なのに。なんだ？おっと、あ、リングか。びっくりした。リングね。リボンリングだ。マジかよ。信じられっか。一個しか埋まんなかったよ。エビカニ。まあ、一個埋まっただけでもありがとう。でも、ワンボックスで5種くらい埋まんねえかな。そもそも出る数が少ないしね。それで持ってないのゲットしなきゃいけないから、かなりのハードモードだよね。ヘビーだわ。なんてこった。しかしだ、ペラ怪獣埋まれば今日はいいよ。とりあえず、もう、カニ埋まんなくても今回、ペラ怪獣出れば、ジャンピングで出したいんだって。なんで俺だけ出ないの、ジャンピングで。出てる人たくさんいるのに。なんで俺だけ出ねえの、ジャンピング。プテルランドドン。プテ、出てこない。プテラノドンは今回2回目だな。プテラノドンな。そしてペラ怪獣でしょ。頼む。頼む、ほんと、1体は出て。被りでもいいから。被りでもいいから出て。とりあえず出るというで事実が欲しい、ほんとマジで。ジャンピングバトルで、おー、110の、ライアー。グローリー。かっこいいな。首だけ切ってさ、
海底人の、あ、地底人の方がいいかな、ごついから。つけたらかっこよくなりそうじゃない。ライオン丸できそう、ライオン丸。よし頼むぜ、これ最後の箱だからな、今日。ほんとはブドウも欲しかったんだよな、ブドウ。ブドウ食べたくて。前回コーラめっちゃ食ったからさ、ブドウ食いたかったで、正直。ノーマルのやつじゃなくて、ブドウ食いたくて。で、ブドウの方がさ、あの、ジャンピングバトルよりも、なにこれ幽霊かと思った、一瞬。幽霊かと思ったけど、ラッコだったわ。え、これ初だわ。多分、鉛筆につけるやつだと思う。かわゆいの。ラッコちゃん、これ初。やったぜ。まだ女の子で持ってないのあったんだな。まあ、それまだあるか。あのさ、クッキーマンみたいなのも出てきてないんだよね。前出たやつ。あれも種類あるみたいなんだ。あれも出してーなー。たくさん。でも、レアみたいでなかなか出てこないんだよね。さすがだ。うさぎちゃんのクリップ。そして、頼むぞ。俺信じてよ、ペラ怪獣。俺、もう出るよ。出るよ。でで、つってつってつってでで、つってつって。ででいや、ペラなんだけどさ。ペラ違いだっつってんじゃん、お前。ちょ、出てこねえし。ペラ違いなの？わかる？ペラ違いなの？あんだった、これ。ペラ違い。ペラ、同じペラだけど、女の子か。女の子のやつは出ないからな、ペラ怪獣。エビカニを狙うと。あ、エビカニの可能性ある。ちょっと重たい感じする。鍋来た。ごついな、この鍋。ライオンを煮る。ラジオー。ライオン丸ごと煮て食う。すげえ、鍋来たぞ、鍋。ライオンを煮る。すごいな。鍋来た。しかも結構でけえ。ライオン入ったしね。余裕で。よし。あー、重さ的にはあるな。細かな、でも。あ、違う、ブラキオだ。ブラキオ。ブラキオサウルス。よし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 。ブラキオサウルスね。そして、頼むぞ。ブラキオサウルスからの、からの、あ、女の子か。女の子、エビカニ。エビカニもう出ない。エビカニも出ないんじゃねえか、あいつらマジ。バッカ野郎だろ、お前。エビカニ出ねえんじゃねえか、もう。頼むぞ。もう一周くらい埋まってくれないと、もうコップ、俺もう無理。リタイアしようかな。いや、でもコップしたいな、ここまで来たらね。途中でやめたけど、よっしょらー。横綱だ。あ、これね、青いボディに赤いレッグ。青いボディの、これ。青いボディで初だからね。やったー！青いボディ、赤い足に、青いボディ、来た、横綱来た、ありがとう。タラバガニだよな、あれ。待って、タラバガニ、タカアシガニ、ワタリガニにズワイガニだよね。久しぶりになんか回復すると名前忘れちゃうんだよな。で、これがボタンエビに、イセエビに、で、シャコエビに、ラブスターか。そうだね。オッケーオッケーオッケー。思い出したわ。よしよしよし、うまった、うまった、うまった。うまった。やった横綱少ないねって言うかね。タラバガニすげえ少ねえわ。まだ、1、2、3、4、5個しか出てない。まあ、被り含めたらもっと出てるけどさ。さあさあ、どうだどうだドゥルルルルドゥルルドゥルルドゥルルルルドゥルドゥルルドゥルドゥルルやった持ってない！緑のボディに、青い足は、もっとらん。やったー！うまった！あと半分だね。全部で12種ずつあるから、1種につき12種、12色あるはずだから、6個揃ったじゃん。つうことあと6種で、これはコンペ。ボタンエビゾーンは、合ってるよな合ってる。そうそう。いやー、来たなー。バカ野郎だろ、お前。来たぞ、最後の最後でラッシュが来ている。やったぜ。あと、ペラ怪獣出たらもうほんとバラ色なんだけど、人生。ペラ怪獣。ペラカイジュ頼むぜ、出てくる。ペラカイジュクリップ。ペラカイジュ男の子ということは、ペラカイジュの可能性がある。ペラカイジュの俺の握力が言っている。あ、これ、待って、マジあるわ。ペラカイジュの可能性ある、この重さは。チラリズムしていい？チラリズムって、いや、お前、俺、ペラなんで、なんかいつもこいつに騙されるな。パワーショベル？ショベルか？おいー、やくそーくそー、女の子か。女の子多いな、なんか。でも女の子ね、可能性がないからさ、ペラ怪獣の。すごいね、テンション下がるんで、ね。でも、エビカニの可能性はあるからさ。エビカニの可能性ね。だから、いや、また女の子かよ。でも、エビカニの可能性はあるからね。望みはね、捨てていったらダメだということで、ささっと。あ！さっきのじゃん、これ。やっぱ同じの出たら出る節あんな、連続で。ね。そういうことは、ペラ怪獣1体出たら、ペラ怪獣もう1体、やっぱそうなんだよ。
俺の予想間違ってなかった。よし、男の子の箱の中にはペラ怪獣が眠っていない。トリケラトプス、シャレー、トリケラトプス来たぞ。やべ、やっぱかっこいいな。トリ出てこねえし、トリケラトプスやっぱかっこいいな。トリケラトプスのさ、足の付き方って結局正解どれなんだろうね。こう横にこうついてるのか、あの猫ちゃんたちみたいにまっすぐこう降りてるのか、博物館によって違うもんね。結局どれが、あと新しい説も出てるもんね。こうなってこう、なんかこう、肘が体に体側面についてる付き方をしてるみたいな、いろんな説があるけど、まあ、いやまあ昔のことだからわかんねえだろうな、正確にはね。今生きてる奴らと比べてさ、まあ、こうだからこうだろうみたいな予想しやんなきゃいけないからさ、今いないんだもんな、恐竜たちはさ。いたら怠慢できんのよ。だベロキラプトルくらいだって勝てる気しね。マジで。ベロキラプトルはいける気がするんだよな。いや、結構でかいから。お、来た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 。映画とかで見るとさ、めちゃめちゃでかくて。どうだ？ボタンエビのグリーンボディに黄色い足。おグリーンボディ、黄色い足。グリーンボディ、黄色い足。やべえ。あと5種で昆布じゃん、ボタンエビ。来てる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 、乗ってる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 、めっちゃ乗ってる。嘘っしょ、マジでか、超乗ったじゃん今日で。マジ、よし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 。でペラ怪獣が出たら最高。ペラ怪獣、おー、久しぶりの海底人です。我海底人覇者なり、私を改造してください博士。いや、後でしてやるわ改造な、かっこいい改造してやるから待ってろ。海底人のお前は幹部にはなれはしないけどな、もう幹部揃ってるから。まあ、雑魚兵隊でもかっこいいフォルムにこだわってるがさ、ドゥルルドゥル、ドゥルルドゥルル、青い、あー、これさっき出たばっか。青いボディに赤い足、さっき出たばっかだな、くっそー。ごめんな、熱いよー、ブシュー、煮えたぎってる鍋の中に、イン。そして、ラスト2、男の子だね。いや、待って、ペラ怪獣出ねえやんけ。ふざけんなよ、バカのお前。ペラ怪獣出ねえやんけ。マジでか。勝て。なにこれ、ペラ怪獣か。いや、だから同じペラだけどさ。同じペラだけどさ。そして、これで、最後っち。もうない。最後っち。運よく、男の子。ペラ、え、でもこれ、ラストの1個でペラ怪獣出るとかあるか。そんな奇跡みたいな、レベルマックス、ガイデチュロ、ガイデチュロ、ガイデチュロ、ガイデを狙うパワー、握力。握力行くぜ、パワーポポポポポ。いや、だからペラだけどさ、お前さ、空気読めよ、お前そこは。お前空気読めよ、頼むって。同じ人出てこねえしさ、マジか、ちょっと出てこねえ。いや、お前空気読め。しかもこいつはさ、ムカつくことでさ、合体できるんだよね、こことここで。なんでかっこいいな、畜生。ということで今回は、でもね、埋まったよね。結構埋まってよ。最後のボタンエビのラッシュとか焦ったもん。結構埋まってからよしとするかな。46、47、48か。全部で48ある、今。うわー、48かー。まだ50もいってないのか。次回50いけんな、きっとな。次回でようやく50突破でできる。あとはペラ怪獣なんだよね。早くコンプしてえのに、これ。全然出ねえわ。あとね、俺のさ、プレゼントのさ、タガメドライバーのね、進捗というか、ちょっとね、ワンサイズでかくなるわ。ごめん。あのね、予定ではこのサイズだったんだけど、もうちょっとこんぐらいでかくなっていい？こんぐらい。あのね、このサイズよりかもうワンサイズでかい方が綺麗っていうか、かっこいいんだよね。だから、このサイズよりか、ちょっともう、こんぐらい、二回りくらいかな。でかくなるわ。これは全員プレゼントのやつ、タガメドライバーね。こんぐらい。まあ、どうしようか。あ、聞くか、みんなに。一応ね、試作品2つ作って、これとこのサイズどっちがいいかってことで、みんなに聞いて、いい方をその大きさにしよう。でも、もうまずでかいやつの方が綺麗なんだよな。そっちの方がいいと思うけど、とりあえずね、出来次第ね、またみんなに報告しようかなということで、次回こそはペラ怪獣出すぞ。チックショバカ野郎、なんで出れんだよバカ野郎。お前いいじゃねえか、一週くらい出ても。ほんと出んのこれ。いや、でもみんな出るっていう嘘つかんもんね、わざわざね。わざわざ嘘ついたらどうしようもないもんな。いやー、マジ、ほんとごめん、出せなかった。俺の運がないだけだよな。ペラ怪獣先にコンプしちゃいたいよ。あと4種なのに。次回はブドウとか、ノーマルの やつ。だからノーマルの食べ飽きたんだよね。ブドウかコーラがいいんだけど、できれば。まあ、でも、ノーマルもね、コンプには必要だから、ノーマルもあったらゲットしてくるわ。ペラ怪獣、ノーマルで出たことあったよね、確かね。
だからあのペラ怪獣を狙うためにね、ちょっと補充する。それではまた次回、次の開封動画でお会いしましょう。結構埋まってよかった。48、44パチまで来れた。4パチ、あと少し頑張るぜコンペ。